魔法の王国東京ディズニーランドにお越しくださいました。この時間は私たち東京ディズニーランドバンドの演奏でどうぞお楽しみください。
ここまで短い時間ではありましたが、私たちのバンド演奏はお楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。最後にもう一曲、ここ東京ディズニーリゾート40周年をお祝いする曲、リビスクイーンカラーを東京ディズニーランドバンドスペシャルアレンジでお送りいたします。この後も夢と魔法の王国東京ディズニーランドでマジカルな一日をどうぞお過ごしください。それでは皆さん、いってらっしゃい。